東銀座にやってきました。ワッフワのワッフルを食べられるということで、うんうん、来たので、うん、ワッフワ好き。ワッフル大好き。チェックマガエルと杉山アナが向かったのは、焼きたてのアメリカンワッフルが楽しめるマザーリーフ。ここのお店でふわふわのワッフルが食べれるってことなんです。ふわふわ、うん、ふわふわなのワッフルってなんかサクっていう印象が。確かに、確かにふわふわなんだって。どうも食べたことない、ね、オーダーをいただいてから生地を焼き上げるアメリカンワッフルは外はサクサク、中はふわふわなんだって。今回はマザーリーフのおすすめワッフルベスト3を発表。まずは第3位、塩キャラメルワッフルでございます。見た目はこちらに、すごいね。3位は塩キャラメルワッフル。ふわふわに焼き上げたワッフルにバニラアイスとお店特製の塩キャラメルソースをたっぷりかけていただく一品。そのお味は？もう入った瞬間に塩、塩、うん、ちょっとほろ苦さも。続いて第2位。お待たせいたしました、ラムレーズンと洋梨のワッフルでございます。すごい、秋盛りだくさん、はい、第2位は秋限定ラムレーズンと洋梨のワッフル。バニラアイスと手作りのラムレーズンがたっぷり、さらに洋梨とほろ苦いキャラメルソースをトッピング。めっちゃ美味しい。ありがとうございます。もう全部もう計算され尽くされてる。そして第1位、クリトキイチゴのモンブランワッフルでございます。こちらも秋限定、クリトキイチゴのモンブランワッフル。ワッフルの上にバニラアイスとオレンジクリームをのせ、さらにマロンクリームがたっぷりで秋らしいデザートに。キイチゴの酸味がアクセントになっているんだって。いただきます。気になるお味は、うん、いろんな味がするような味がして、オレンジもマロンもキイチゴも楽しい。口の中楽しい、うん、美味しいね、うん、秋っていいですね。秋来たね。秋来た。とここでチェックマガールに質問。最近起きた身近な幸せって何？のえ寝てて。なんで寝てて、うん、電話が鳴って入って出て、うん、やばい、遅刻。あ、わかるわかるわかる、うん、とりあえず起きて、でもそしたら全然夕方だったから。あるあるある、私も仕事から帰ってきたんだみたいな。それでも、あ、また寝れるみたいな。あ、幸せ、それが幸せ、昨日も幸せと思った。皆さんも同じ経験があるのでは。でもアリサ、仕事があるときは気をつけてね。今回のチェックマはマザーリーフさんでワッフルをチェックマしました。